はい、ありがとうございました。長島里奈さん、ありがとうございました。立ちでいきますか。はい、じゃあ、はい、最後インタビューしましょう。はい、サービス残業ありがとうございました。いや、こちらこそありがとうございました。本当ね、いや素晴らしいピアノ弾き語りで、途中ハプニングがあったんだけど、そこから立て直すところがすごいよね。1回は立て直せたんですけどね、2回目はもう止まりました。ねえ、いやいや、まさかね、こんな室内で風に邪魔されると思ってみなかったよね。はい、ねえ、それはちょっとね、計算外ということで。はい、ということで、ここ出るのは半年ちょっとぶり、去年の年末ですよね。そうですね。ねえ、うん、その間になんか激動な感じでいろんなことやってましたもんね。はい、いろいろ。ねえ、まず何でしたっけ、関西の方でいろいろとイベントが何回も行ったり。はい、2回行きました。2回。そうだよね、最初はそうだ、アリサさんと同じ日に ね出てね、あそこ1曲だけごめんな、他オープニングアクト決まっちゃってて1曲しか歌えないんですけどいいですかって、それでもね来ていただいたっていうのがもうここまで繋がってるって素晴らしい展開なんですが、そうそう、あそこから関西もともと縁があって、なんかイベントで何回も行ったりして、はい、で配信にもなっちゃったっていうね。あ、そうですね。そう、それそのこと言ってるの。じゃあちょっと宣伝させていただくと、ね、iTunes の方で私の今日は歌ってないんですけどオリジナル曲特別っていう曲が iTunes とか MusicJP とかいろんなところで、あ、 LINE Music でも聴けるので、それは無料で聴けるので、はい、LINE Music でまず聴いてみて、長島里奈 とか特別って感じで打ったら多分出てくるので、それで打ってもしいいなと思ったら iTunes とかで購入していただけたらと思います。はい、配信ね、iTunes 全世界だっけ、まあね、すごい展開なんですけどもびっくりしましたね。いや、そしてでもその曲なんか今日やるのかなと思ったら弾き語りバージョンで聴きたいなと思ってたんですけど、やんないんですね。やらないです。あの曲なんかこう鍵盤立って弾いてなんかこうノリノリでやったらかっこいいんじゃないですか。頑張りますなんかあんまり頑張りすぎないように。はい、そして、それもあったんですが、うちの、ね、CAS ファイル1コンピレーション CD、はい、3月に発売して、東京でのライブとかもありましたしね。そうですね、はい、そのね、3曲目だっけね、覚えてないよね。覚えてないです、うん、自分の曲が入っててどんどん売ってるぐらいしか覚えてないっていうね、はい、3曲目に収録されてて、そのアレンジもね、なかなか素敵なアレンジでね、うん、それがもう、リナさんの方ではもう残りわずか、あと10枚ちょっとですね。あ、すごいな、他のアーティストさんも頑張らないといけませんね。ね負けちゃいけませんね。はい、ということで本日は長島リナさんと岡島大さん、そしてアリサさん、あやめさん、みんなね同じ CD を売ってるんで、さあ誰から買おうかなってお客さんね、困ったりしてません？大丈夫ですか。ぜひね、素晴らしい今どんどん流れてる CD なんで、ぜひ買っていただきたいですね。はい、そして、長島里奈さんもね、これからちょっと夏にかけていろんなまた全国飛び回るっていう話なんですけど。そうですね、もう今月なんですけど、はい、来週東京で2本、多分2本、どこで。東京大塚ハーツっていうところと、はい、あとまだ決まってはいないんですけど、鎌倉である音玉っていう音楽フェスでオープニングアクトをさせていただけるかもしれないっていう。素晴らしい。あそこ暑いですから気をつけてくださいね。はい、そしてあとは、北海道では24日にパークホテルのテラスで、マンゴーパーティーっていうのがあって、マンゴー、沖縄のマンゴーと、はい、あとディナーを食べれるっていう、うん、え、ディナーディナー、あ、ディナーね、ディナーを食べれると思ってディナーと、うん、はい、あとライブも聴けるっていう。ディナーショーね。そうですね、すごいんですね。なんか、そんなこともやっちゃう素晴らしい、はい、
活動ですね。はい、そしてね、夏以降なんかお仕事、お仕事じゃない、あの学業の方も忙しくなるとかね、はい、本当にいろんなことやってる人なんでびっくりします。はい、ということでね、まあ、そういうことを詳しく聞きたい方はぜひね、この後は語りかけてあげてください。何でもいいので、人見知りなんでぜひ話しかけていただけたら嬉しいです。人見知り？そう、本当です。本当に、はい、人見知りなのになんかいろんなところね、オファーどんどん入っていくし、フットワーク軽いしね、まあ、はい、ということで、はい、話長くなっちゃってすいません。はい、ということで、最後に言い残すことはないですか？大丈夫ですか？はい、はい、大丈夫です。大丈夫ですか？はい、では長島里奈さん、ありがとうございました。ありがとうございました。そしてですね、